はい、それではフォステックス FF125WK を使ったバスレフスピーカーの製作第5回目スタートしたいと思います。第4回目の後編をお届けしてからものすごく長い時間が経ってしまいました。第4回目の後編ではですね、完成するのは4月頃でしょうか、ゴールデンウィーク頃でしょうかというふうに録画の中で喋っていました。今ですね、そのゴールデンウィークを過ぎて、夏を過ぎて、秋を過ぎて、冬、もう翌年に入ってしまいました。1年越しということになったんですけれども、なぜこういうことになってしまったのか、私のようなですね、素人のこう工作ですとですね、塗装をしている作業の時に夏になるとどうもこう塗料、ハケの滑りが悪くなるんですね。多分どんどん乾燥するためなんだと思うんですけれども、少しこう塗料の粘度が高くなったような気がして、ハケの滑りが悪くなる、それでハケムラのようなものがですね、出やすくなるということで、あまり夏はですね、塗装の作業したくないなということで、暑いシーズンになると一旦お休みにします。ということはやはり5月6月では出来上がらなくて夏に差し掛かってしまったわけなんですね。そして夏を越えて涼しい季節になったんですけれども、一旦作業を止めてしまいますとなかなかこう重い腰が上がってこなくてですね、気がつけば冬になってしまいまして、そこから慌てていかんいかんということで、塗装の作業を、再度開始しまして、この度ようやく完成を見たということで、全体のですね仕上がり具合がご覧のようになっています。はい、ウォールナットのですね、付き板を貼ってその上にツヤありニスで仕上げております。前面ですね、ツヤありニスが綺麗に乗っているところをご覧いただけるんじゃないかなというふうに思います。それからですね、正面から見たところ、あとテレビの横に設置する予定だったんですけれども、正面から見ますとご覧のようになっていまして、テレビ台とですね高さが、全く同じというふうになりまして、これで、いざ今使っているテレビが壊れて、より大きなサイズのものに変更しても、スピーカーとテレビが当たる、干渉することがなくて、より大きなサイズのテレビを、置くことができる、設置することができるというふうなことが実現できました。いや本当にほとんど休んでいたわけなんですけれども、大変間が空いてしまいまして申し訳ございませんでした。ようやく完成を見ました。それではですね、引き続き視聴の様子をご覧ください。はい、出来上がったスピーカーをただいま視聴しています。著作権のね関係等がありますので、今かけている音楽はオリジナルの著作権私が持っているものなんですけれども、これより先だってね、いつものラリー・カールトン先生はじめ、いろいろな音楽を前もって聞いております。で、全体的な音質なんですけれども、今ご覧いただいているですね、一番外側にある背の高い、スピーカー、これパークオーディオさんの8センチのウッドコーン、フルレンジが入ったバスレフスピーカーで、私がもう数年ですね、5、6年でしょうか、メインで聞いていたスピーカーになります。これに比べてですね、今回製作したこの真ん中の少し背の低い、スピーカーですね、フォステックスの12センチのフルレンジが入っておりまして、もうスピーカーのサイズがね、二回りほど大きいということもありますから、圧倒的に低音の豊かさが違いますね。量感たっぷりで、なんかどこまで低音出るんでしょうかというぐらい、豊かで、リッチな、低音が出て、くれるなという感じで、大変その点は、満足してます。その裏腹というかですね、一方、ちょっと高い方の音ですね、より金属的な音ですか、シンバルの音のようなものは、若干ちょっと、はっきりしないな、奥まってしまっているなというふうに感じるところもあるので、将来的にはアドオンでですね、小型のツイーターを足してやるなんていうふうな使い方もあるんじゃないかなというふうに主張していて思った次第です。それとですね、あともう一点、非常にちょっとショッ
ックなことがありましてですね、今この音楽をかけているアンプは、まあ、実験機というか試作機ですね。アルミのケースがそのままむき出しになってます。 6L6 のプッシュプルの実験機でございまして、LR で都合4本 6L6 が刺さっているものが一番真ん中に置いてありまして、これが今音を鳴らしているわけなんですけれども、リビング、私のリビングでですね、日頃メインで使っていたのはこの左下の方にあります、白い色でパネルを塗装してある 2A3 のシングルアンプだったんですね。で、前段と後段を直結 DC 結合した 2A3 のシングルアンプで、最初これをつないで音を鳴らしたんですけれども、どうもですね、こう真ん中にいるべき音ですね、低い方から言いますと、まずベースドラム、バスドラ、お太鼓ですね。それからその上にベースがあって、ボーカルがいてほしいんですけれども、それがなんかこう、あんまり真ん中にいる感じがしないんですね。全体的にボワーっとこう広がってしまって、どこにいるんでしょうかね、というふうな感じで、非常にこう、なんて言うんでしょう、定位感のあまりよろしくない音が出てしまいましたと。で、あれこれスピーカー作るのどこか間違えたのかなと。いうふうに思っていろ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 見てみたんですけれども、あまりまだ原因が突き止められないということで、じゃあしょうがないということで、日頃は使ってないんですけれども、この右下のところにあります、シルバーで塗られたアンプですね。これサンオーディオさんの、6V6 を、5極間結合して、ネガティブフィードバックもしっかりかかった、私がまあ大学生の頃から何十年もこれ使って聞いてきたアンプなんですけれども、これに、変えてみたところですね、ぐっと、真ん中にいるべきサウンドっていうのが真ん中に寄ってきてですね、あ、スピーカーを作り間違えていたわけではないんだと。いうことは逆にですね、なんで 2A3 のこのシングルでは固定位感が甘くなってしまったんだろうというのがですね、非常に疑問として今も残っています。ちょっと残念な結果というか、そこはまあ今後宿題というかですね、検討を詰めていかなければいけないなというふうに思ってるんですけども、原因わからないまま結果だけお伝えしますと、ちょっとこの 2A3 のシングルアンプではあまりちょっと音楽的とは言えない感じの再生音になっていまして、それをこの5極間結合された 6V6 のアンプに変えてみたところ、割とこういい感じ、まあ音楽的な再生音になってきたというところになりますと。で、いや、そういうことならばということで、また別のところにですね、置いてあったこの 6L6GC のですね、プッシュプルアンプ、前段は作動増幅型になっています。で、これを持ってきたところ、さらにいい感じになりましたと。まあ、音の定位も非常にしっかりしました。真ん中にいるもの、左、右にいるべきもの、そういうのがビシッとこう定位されまして、それから低い音とかですね、ベースライン、ドラムのキックのパターン、そういったものが非常にこう輪郭がはっきりして、聞き取りやすくなって、まあ、全体的にこう、各楽器の弾いていることがですね、まあ、手に取るようにわかるという感じになってきて、アンプを変えていくごとに、音がよくなってくる感じでですね、ということで、まあ、いい音が最終的に出ているので、結果としては良かったんですけれども、若干というか結構引っかかるのが、この今まで作って大事に聞いてきた 2A3 なんでこんなに調子悪いんだろうなというのは、ちょっと結構引っかかるところでございますので、今後また、検討していきたいというふうに思っています。はい、まとめますとですね、まあ、スピーカーの、ユニットの径ですね、サイズが大きくなったことに大きく、由来するんだと思うんですけれども、非常に低音がリッチでですね、こう厚みのあるローレンチまでしっかり音のある、アンプが出来上がったかなというふうに思いました。で、これですね、まあ、先ほども言いましたけれども、ツイーターを足すとか、まあ、私の将来の夢であります、まあ、マルチアンプ、マルチスピーカーの一番低いところのね、レンジを担当してもらうスピーカーとしても非常に有望だなと
というふうに思った試合であります。はい、ということでですね、まあ、今回のシリーズ、中断の期間もだいぶあったので、長い長いシリーズ、本数自体は大したことないんですけれども、開始から終了まで、長い時間を要するシリーズになってしまいましたが、最後まで、ご覧いただきましてありがとうございました。